きます。うん、プルプルで臭みがなくてとても食べやすいですね。受付開始に合わせて試食会を開いたのは、南魚沼市の井口陸也さんが立ち上げた企業、魚沼すっぽんです。酒どころ、温泉どころらしく、すっぽんは地元の酒蔵の酒粕入りの餌を与え、温泉水で育てました。猛暑の影響で一部は死んでしまったり餌を食べなかったりと苦労したそうですが、6月にわずか500グラムだったすっぽんは1キロを超すまで成長しました。質の高いすっぽんをとにかく作りたいんで、もっともっと池改良したり大きくして、クラフトマンシップで作っていきたいなって思ってます。すごく、すでに30の飲食店から引き合いがあり、個人向けには鍋のセットにして販売しています。現在はすっぽんを購入して育てていますが、卵から育てる完全養殖も目指しています。